草津温泉熱の湯にご来場いただきまして誠にありがとうございます。本日 MC を務めさせていただきます劇団スーパーエキセントリックシアターの木下さくらと申します。皆様最後までどうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。よろしくお願いします。今ご覧いただきましたのが草津節といいまして、草津温泉の民謡で湯もみをする際に歌われている歌でございます。本日もね、3連休の中日で雨が降ってる中、たくさんのお客様本当にありがとうございます。今日草津温泉に初めて来ましたっていう方、たくさんいらっしゃいます。ありがとうございます。じゃあ2回目ですっていう方いらっしゃいますか？2回目の方もありがとうございます。じゃあ5回以上来ていますっていう方、5回以上、すごいありがとうございます。じゃあもうね、初めて来ていただいた方もね、たくさん来ていただいている方も最後まで楽しんでいただけるよう素敵なショーにしていきたいと思います。草津の温泉はですね、非常に温度が高いことで有名なんですけども、ここ熱の湯のこの目の前の温泉だけでも50度近くございます。で、このまま入ると暑いからといってそこに水を入れてしまっては温泉の効能が薄れてしまいますので、そこで生み出されたのがこの湯もみでございます。ではですね、そんな湯もみ実際にご覧いただきたいと思います。披露していただくのはこの方たちです。湯もみガールズの皆様、お願いします。はい、皆様大きな拍手でお迎えください。はい、ありがとうございます。このショーはですね、写真動画撮り放題でございます。皆さんたくさん撮っていただいてね、ぜひ SNS とかに上げていただけたらなと思います。それでは早速湯もみの実演をご覧いただきたいと思います。草津節とともにどうぞご堪能ください。お湯の中にもこりゃ花が
ですね、今ご覧いただいた湯もみを実際にお客様に体験していただきたいと思います。体験は全部で2回ございます。1回の体験につきこちら10名様、こちら10名様、合計20名様までお出になれます。参加されたお客様にはですね、記念品といたしまして賞状をお配りしておりますので、皆様ぜひご参加ください。またお子様が参加される際には保護者の方が必ずついていただきますようご協力お願いいたします。はい、それでは早速ご案内していきたいと思います。こちら両サイドに分かれてのご案内となります。ぜひ2階席のお客様降りてきてくださいね。どうぞ2階席でご参加されたい方はですね、ちょいなちょいな春は嬉しいあふる淡雪に浮いた姿がこりゃ目に残るよ。はい、こんなです。お医者様でも草津の湯でもちょいなちょいな忘れしゃみつな草津の道を南浅間にこりゃ西しなねよ。ちょいなちょいな、はい、大変上手に揉んでいただきます。お帰りの際はお忘れ物、落とし物ございませんようお気をつけてお帰りください。お出口は舞台に向かって右側の扉をご利用ください。それでは本日は草津温泉実名にご来場いただき